した。美味しいジャム自体。ジャム美味しいな。いただきます。いただきます。な、なんでなんで？今年取れたやつやんな。そうそうそう、春に。草いちごは朝に取ったやつ。いただきます。スプーン取ってもらってよろしい？卵も結構余ってるのね。いつもよりなんか粉より卵を取りたかった。美味しい。うん。ちょっと押さえちゃってるけど。角質。美味しいな。あれ、風あるの？ある。